大阪の神社に多い目の動物。大阪の神社、動物置きすぎ問題あるやろ。狐に牛に狛犬。なんでこんなに種類おんねんって毎回思うねん。実はこれ、全部商売繁盛の象徴やねん。大阪は昔から商人の町やろ。縁起ええ動物イコール置いとこって文化が根付いてんねん。あなたの地元の神社何の動物おる？大阪と違うのあったら教えてや。